前回は39日目ぐらいまで行ったんすかね。あ、そうね、39日目木曜日、前回ゼフェル鋼のあの守護星、あの子がまあ結構積極的、私に対して。で、数値的にもまあ独走体制なレベルだったんじゃなかったっけね。なんでこのままゼフェル一直線みたいなことはしません。はい、他の男と取り合ってほしいんで、私を奪い合ってほしい。なので、まあ、他の男にちょっとちょっかい出してもいいかなみたいなね、そういうとこあるけど、まあ、とりあえず行こう。ゼフェルはね、なんかまた誘いに来そうではあるんだよね。数値的にも高くなってるんで。なんだ、今度は私のことアピール。女王にふさわしいのはこのロザリア。誰にアピールする気？いや、誰にアピールしに行ってんの、マジで。ちょっと 待ちなさい、本当に。ちょっと待って。あ、ちょ、なんか、全然、ボタン効かない。ちょ、よしよしよし。危ない。なんか、ボタン効かない。全然効かなかった、今。どうしよっかね。ゼフェルは、まあ、独走体制で。まあ、大体、今の段階では、まあ、ゼフェルが1位じゃないですか。あの、数値的にはよ。で、ここの3人と、まあ、あとはちょっとね、オスカーをまくってきてるかな。難しいところだね。まあ、光、ちょっとオスカー行こっかな。オスカーのとこちょっと行っていい？まあ、光もね、結構誘いに来るタイプではあるんだよね。来た？だー、そうだったね。そういう感じだったわ。これが、どんな感じで私にメロってくるのかみたいなね。ええ。なんか用なのかな。まあ、力借りるのもいいけどな。まあ、話に来たかな、これは。私のこと。私のことをお話しします。うん。お嬢ちゃんのことがそうだな。お嬢ちゃんは日頃いろんなやつと話をしてるんだろうな。はい、もちろん。お嬢ちゃんは人と話すのが好きな。あれ、これなんかどうだったっけね、これ。まあまあ好きよ。うん。あー、ちょっと待って、間違えてるこれ。覚えてなかった。これいい絵か。ちょっとばかり違う。ちょっとやっちゃった。俺はダラダラと話すのは大嫌い。マジで。言葉は少なめに、その分瞳に思いを込めるというのが俺のやり方。瞳に思いを込める。ほう。まあ何せ、そんな歯に噛まれてもね、うん。今の話でお嬢ちゃんのことが今まで以上に分かって嬉しかった。これプラスに一応なってんのかな？まあなんとなく雰囲気的にはプラスだけど、選択肢が合ってればもっと大幅プラスみたいな感じなのかね。いやー、そう、ちょっと待って、覚えてられないな、これ全キャラ分。まあもう一途に行けばね、その全キャラ分とかっていうあれじゃない、一キャラ覚えておけばいいんだろうけど。いやもう一回行くよ、もう一回。もう一回話しに行っちゃうよ。これ多分同じ質問じゃないと思うけど、さすがに。またお嬢ちゃんか。そんなに俺に会いたかったのかい。まあ、今回ばかりはね。うん。まあ、今後、あなたが私に会いたくなって、私が華麗にスルーみたいな立場逆転っていうこともありえますけどね。私のことをお話します。うん。そうだな。お嬢ちゃんは真面目に試験を受けて、これ、ちょっと待って、ちょっと待って。これ、はい、もちろん。お嬢ちゃんがそんな考えだったとはな。ちょっと意外だぜ。だがな。間違ってる？いや、ちょっと待って、これ。連続で間違ってない？全部。2択だよ。5択ぐらいあるとかじゃないよ。5個選択肢があって、1個しか合ってないとかじゃなくて、2個のうち全部交わしてないなんか。ある程度適当でもいいと思うぜ。いつもいつも全開で試験を受けていたら体が持たないだろう。力の出しどころさえ間違えなければいいのさ。ほー。いや、だからそのはにかみ。まあ何せよ、今の話でお嬢ちゃんのことが今まで以上に分かって嬉しかったぜ。まあ爽やかスマイルが売りなんだろうね、やっぱね。じゃあまたお話しましょうね、オスカー様。いやー、まあまあオスカーがここで、まあ二度も話しに行ったんで、なんだ？森の湖？あんまり人がいなくて静かでいい場所だけど。でも男チュキ子が滝の水で遊んでたりすると嫌だけど、たく、子供みたいなんだから、今から行こうか、もう。うん、いない、後追いだけどね。先にはいないけど。後追い、いたな。何やってんだ。虫。ここで、キャッてやるの。あ、一人でもやるんだ、これ。冷たい！もう、いや、予感的中してるじゃん。嫌な予感的中しちゃってる、この人の。何してんの？ごきげんよう、男チュキ子。せいぜい頑張るのよ。そうでないと張り合いが湧かないのだから。まあ、国の発展というか、女王は、もういいよ。あげますよ。全然。競ってない、もはや。男に関しては競ってるよ。あんた手出さないで、マジで。いろんな男に手出してるみたいだけど、ほんと、もう、ズーズーしいから、ほんとに。あなたは国の発展、女王になって、女王にちゃんとなって、国の発展に注力して、恋愛とかにうつつ抜かしてる場合じゃないから、ほんとね。
恋愛私に任せて、もう寝るからとりあえずお休み。で次が金曜だっけ、今木曜だよね。ということはまだチャンスある、デートのチャンスあります。えは、何やってんの、力を送ろうかな。あ、妨害じゃないんですか、ちゃんと。うえ、こんなのあったっけ、美しさを夢に乗せて。え、何これ、フェリシアに送っといて あげようなんかあった、これあげようみたいな、こんな感じあったっけ。なんかもう建造物立ててなかったっけ、でも大丈夫。いやすごい、なんか私何もしてないわ、全く私何もしてない、散りばめられてない、全くパワーが。40日目まで来たのか、金曜誰か来るよ、これね、オスカー来ると思う。いきますよ、はなんか手ごわくない、嘘、手ごわくない、ちょ違う男にもちょっかいかけるけどね、もう。え、手ごわくない、まだ滝にいたりする、あの人、あの人滝にまだいたりするのかな、誰もいない、そうだろうね。え、なにこれ、あ、そうか、このセリフしかないのか、ここにいると落ち着くわ。いやー、あなた落ち着いてる場合じゃない、まあまあもちろんね、うん、誰かとこういう、そうだね、うん、それがいい。いやー、それには男をやっぱね、メロメロにさせなきゃいけないというか、興味を持ってもらわなきゃいけないね、まず。ちょっとあれなのかな、複数の男にちょっかい出しすぎて、もう男は興味持ってない可能性ある。ランディ行っちゃおっかな、まあちょっとずつみんなこう上げてくみたいなね。ランディに力もらってもいいかもな。ランディ、お、ランディ元気でやってるみたいだね、男チキコ。君の顔見るとなんだかホッとする感じだよ。そう、惚れてる、うん。君はどんな用事で来たんだい。あー、力借りるのもまあいいかもね。力貸してもらうか、俺の力が必要なんだね。で、何をしたいんだい、育成よ、うん、妨害でもいいんだけど、これめっちゃもらっちゃおうかな、これたくさん育成するんだね、俺に任せてくれよ。まあ、これ頼ってる時点で好感度上がるのかちょっとわかんないけど、お願いします、ランディ様。よし、まあ明日はでも土曜だから視察しに行かなきゃいけない。何、今度育成する、勝手にしてよ早く、うん、分かったから、うん、いいからもう、うん、差はね現れるかもしれない、いいよそれで、うん、全然問題ないです。もう全く今ね張り合いないでしょ、全然接戦じゃないから。寝るか、寝て、で明日はもう無理なのよ、で明後日は大チャンス、もうチャンスタイム、もう日曜のためだけに生きてるみたいなもんだから。来た、女王候補たちの望んだように俺たちの力を送るよ。ほう、男チュキコの願いを乗せて、風の力よ、勇気を運べ、ジャパンへ。熱いね、なかなか熱い男だ、さすがだね。これ建造物1個しかなくない、建造物こんなもんだったっけ。え、これ消えてたりする、そんなことない、消えてるは。男チュキコってやつはほっとけねえから内緒でジャパンに、はは、なになに、はは、はっ、内緒で、なにこれ、こんなことあんの、依頼もしてないのに勝手に、え、なんか今妨害とかされるのかと思った、今びっくり、何びっくりした、なんか、え、何よ、鋼の器用さを置くとく、え、マジこんなことして、え、これ好感度高くなると勝手にこういうことしてくれるってこと、こんなのもう、ええ、ロザリア、あ、裏切り者だ、水のもたらす優しさがロザリアの望み通りフェリシアの血を潤すように、あー、やってるねこれ、こりゃ、え、なになに、ゼフェル、なに、勝手にいいのそんなことして、え、それ法律とかで禁止されてたりしないの、必ず依頼を受けたものだけをやるっていう、そういう条例ないの、大丈夫、勝手に大丈夫。あー、41日目土曜はね、行かなきゃいけないのよ、そう、ジャパンに行く日ね、あんま行かなくてもいいんだけど、別に何も変わってないからね、特別何も得てないからね。またあの坊やのとこ行かなきゃいけないのか、あれ動かない、あ、こうか、行けた、で、もう来てんの、あ、私が一番乗り、あ、お前の方がロザリアより早いの、まあもちろんすよ、それは女王候補として熱意を感じるのはいいことだ、はい、もちろん、ではジャパンにつながる道を開く、しっかり様子を見てくるのだな、はい、わかりました。まあ大体建造物増えてないしな、別に1週間で増えないと様子見に行く意味あんのかっていうね。お待ちしてたんですよ、天使様。今回も来てくれてとっても嬉しいです。今ジャパンで一番好かれてるのはやっぱり優しい人です。ほう、ユミエールの力が欲しいんだ。あー、でもあの人裏切り者だからな、さっき他の人にあげてたし、他の人ってあの青髪ロザリアかあげてたしな、
欲しいの水の力。本当にどうしようかな。じゃあ天使さんは今までに我々が発展させたジャパンの様子をじっくり見てほしいです。うん、わかりました。でもここしかないんだよ、これ。これしかないのよ。これ何？伝説の島に行ってみたい。何が起こるのかは楽しみ。伝説の島ってあのゴール地点ってこと？ここ？このことかな？てか、ここにたどり着くのっていつになるの？だってここでしょ？こう行かなきゃいけないんじゃない？相当遠いよ、これ。行けんのかな、これ。いやー、相手すごいなー。すごいなーって感心するだけで帰るから。いや、もう帰宅でいいでしょ、これ。もう帰っちゃうですか？はい、もちろん。もうマジで土曜無駄にしてる感しかないからね、今。もうしょうがない、もう最低限。もう表向きではこう気にかけてるふりしてるけど。いやー、男にこう好感度も上げられないし、もったいないなって内心思ってるから。ジャパンの様子はよくわかったか。今回の情報を元にして、望みの予測を行った部屋に届けておいたぞ。あれってさ、あの、デスクで見られるやつでいいのかな？え？遅いね。あら、男チックをもう見てきたの。早いわね。君が遅いんだよ。うん。もっともあんたのところは全然発展してないから見るところも、いや、バレてる。見るところもないんでしょうけど。ないよ。マジでない。なんで土曜を見に行かなきゃいけないのかなと思ってる。もう。私はこれからフェリシアを見てくるわ。それじゃあね、男チック、もう行ってらっしゃい。うん、勝手にどうぞ、もう。全然、もう、この国は任せた、もう。私はもう寝るだけだから。いやー、でも、ハートが1個多いの、羨ましいなぁ。やべ、数値見てなかった、今。もうないけど、あ、やべ、数値がなんか、140ぐらいだったかな。で、相手が430いくつだったように見えたけど、ちょっと曖昧っすね、これ。これ、来た、本番、日曜日。ここが大本命だからね、やっぱ、42日目、日曜、来ました。誰か来るか？これ多分オスカーあたり来ちゃうと思うよ。行きます！自分で誘うの？私の力はあと4つ。せっかくの日曜だから誰かを誘いに行ってもいいんだけど。うん。まあ、じゃあ、そうか。自分から行くターンなんだ。いろんな人にちょっかいかけすぎて誰も来なくなってる？いやー、どうしようかな。まあ、オスカーか。ゼフェルをね、ちょっと上げるってのももちろんいいんすけど、一途ルートみたいな感じでね。どうしても奪い合ってほしい。私のこと、うん、奪い合ってほしいと思ってる。オスカーかな、じゃあ。オスカーそろそろね、だいぶ上がってきたと思うよ。これだけちょっかいかけてるから。どうした？何やってんだ、今。よ、お嬢ちゃん、今日も元気みたいだな。やっぱりお嬢ちゃんはそうでなくちゃな。ほう。お嬢ちゃん、今日は俺の守護星としての力を休ませる日なんだ。ほう。何をしに来たのかな？外への誘いです、これは。外へ遊びに行きませんか？どう？悪くないかも？マジで？それじゃあ、お嬢ちゃん、マジ、公園よ、公園行きませんか？行ったことないよね。可愛い女の子の誘いだから断りたく。え？ちょっと、今日はそんな気分じゃないんだ。悪い、何？終わり？せっかく誘いに来たのに。残念だわ。これ終わり？は？無駄にした日曜。あ、2個減ってる。森の湖に行こうかしら。あんまり人がいなくて静かでいい場所だけど。これ無視っすね。いや、これ行っても意味なかったからな。今2消費したってことは、いやー、マジ？君足りないってこと？いやー、まあ、ランディか、いやー、この3人のうちどれか選びたいなってことは。まあ、本当はみんなに競わせたいけど、ちょっと多分余裕がないんすよね、もう。向こうにゴールされたら終わりだから。じゃあ、ランディ行く？ランディ？ランディは絶対断んないと思うよ。もう、ランディ？ランディ？あ、ランディ！なんだ、かっこいい！何それ！いや、男チェック、見せつけんなって、その技。身体装備とかがよくやるやつ、それ。見せつける感じの。いや、男チェック、よく来たね。うん。今日は俺の守護星としての力は使わない日なんだ。今のはじゃあ違うんだ。それなのに君はここにやってきた。一体何しに来たんだい？外へ誘うよ。外へ遊びに行きませんか。あ、俺と青い空の下、楽しく過ごそうと言うんだね。そうね。うん。君はどこへ行きたい？公園よ。公園行きませんか？どう？意味わかんないんですけど、マジで。なんなのこの人たち。今日は公園に行こうという気分じゃないんだ。すまない。マジ、どういう気分だった？
せっかく誘いに来たのに、もう何なの、残念だわ。え、日を無駄にしたんだけど。え、なんか日を無駄にすること多くない？え、マルセル様信じられない。マルセルはやっぱ私のこと気にかけてると思う。うん、まあいいわ、他の方をお誘いしましょう。あの人無理だぞ。あの人、でももう私ももう無理なのよ結局。なんか私たちちょっとあれだね、断られ続けだね、ちょっと困るな。え、マジで日曜、え、最悪、もうこの日だけを楽しみに1週間生きてきたのにみたいな。やっぱそういうのあるよね。43日目、月曜、誰か誘いに来る。いや、もういいけど来なくて。いや、来なさいよそこは。もういいけどっつって来たの、ルフフみたいなさ流れだったじゃん。もう来なさいよ、来なさいよ、ちょっと、ちょ、どういうつもりかな男たち。やばい、追い込まれてきてる。え、これゼフェルこうやって競わせたいとかやってるからいけないってこと？いやー、ちょっとランディちょっとどういうつもりかな。ちょっと話しかけに行こうかな。元気でやってるみたいだね。まあそうだけどね、君の顔見るとなんだかホッとする。本当かね。いや、それだったら外断る。そんな気分じゃなかったとしてもさ、代替案とか提示してくれるじゃん。え、じゃあ室内でお部屋で話すのはどうかなみたいな。今日はちょっと外の気分じゃないからお部屋で話すのはどうかなって、代わりの案をね、代替案を提示してもらわないと。うん、それだったら関心があるのであれば。いや、力、まあ話に来たかな、私のことですよ。私のことをお話します。君のことが、そうだね、君は真面目に女王候補試験を、あ、これどっちだっけこれ。いや、もう受けてるけど、受けてるよ、うん、受けてる。君はそう考えてる。だけど、間違ってんのこれ。間違ってないか。まあ無理してもいい結果は望めないから、自然体でやっていった方がいいだろう。なんか間違えてないか全部。無理をしなくても周りを見ればやるべきことは見えてくるものさ。お、でもさ、何しても今の話で君のことが前より知ることができてよかったよ。本当？じゃあまたお話しましょうね、ランディ様。いや、ちょっと、本当かな？マジで。本当かな？え、あ、は？何やってんの？え、今話してたのに何？え、どういう、え、え、何？時間どうなってる？え、タイムリープ？え、今話してたんだけど。ランディ様ったらお待ちになって。え？ちょっと、え、断じて許しがたい。見に行こう、これ。え？何やってんの？あ、その左上でしょ、どうせ。左上にいるんでしょ。ちょ、マジ何やってるわけ？ここでしょ？おいおいおい、マジ何？あら、男チキコ、こんなとこに一人で来て何してんの？え？私の邪魔をしに来たのなら無駄だったわね。もう行きましょう、ランディ様。ランディ？いろいろ大変だろうけれど、頑張ってくれよな。俺にできることなら力を貸すからさ。え？力を貸すからさ。え、全然貸してくれてないけど、ちょっと。え、何なの、マジで。え、実家に帰らせていただきます。もう私もう知らないもん、女王試験とか、もう女王候補のその試験とか知らないもん。マジ、え、あ、まだいけんのか。危ね、帰るとこだ。まだ2ゲージある。これはもうジュリアスよ、やっぱジュリアスよ。うん、どう考えてもジュリアス。私の力は自らを導く光を与えるものだ。この力を欲するとはなかなか関心なことだ。まあ欲してはいますよ。今すが話に来ました。私と何の話をするというのだ。私のことです。私のことをお話します。お前のことが、そうだな。それでは聞くが、お前は女王になりたいのか？もちろんです。はい、私がお前の立場なら同じ答え。よしよし、危ね、初めて会った今日。多分そうだよね。女王陛下というのはこの宇宙を滑るお方、この私が忠誠を誓うほどの存在なのだ。うん、お前は女王候補なのだから、女王とは真に偉大な存在であることを忘れず努力するのだな。わかりました。いや、いい顔するね。何せよ今回話したことでお前のことが少しは理解することができたようだ。イエーイ、さすがジュリアス様。じゃあまたお話しましょうね、ジュリアス様。よしよしよし、まあまあやっぱジュリアスよ。もうやっぱね、どう考えてもジュリアス。うん、やっぱ良くないと思う。いろんな男散らすみたいなさ、競わせたいとか。もう良くない。寝るね。うん。いやー、次の日曜までどうするかだな。え？またやってんのそれ。また夢の力？あ、美しさを夢に乗せて。いやー、ずるくない？それマジ良くないと思う。なんで、ああいうことするかな。
すごい。え、44日目ゾロ目来た。火曜。そろそろ誰か来てもいいけどね。いや、あれ私何嫌われてる？急に嫌われてる。マジで誰も誘いに来なくなった。え、嘘でしょ。え、何なの。え、何、え、どういうこと。え、いや、うわー、クラビスも最近誘いに来ないしな。ちょっとクラビスのとこちょっかい出し行こっかな。なんか最近私のこと何興味ないわけ。クラビス、闇の力を操りたい。いや、思ってないっすよ。興味ないのかなと思って。めっちゃ来てたじゃん、だって私のとこにすごい来てたよ君。なんか2週というか2日連続とかも来てたし、1週間のうち3回とか来てたよ。どうしたわけ、マジで。何の話をするのだ。私のことですよ。私のことをお話しします。お前のことがそうだな。お前はどっかに行くことは好きか。君は意外とアウトドア派なんだっけ。うん、はい、そうだよね。危ね、危ね、怖い。そう、覚えてるよ。君のことは覚えている。そうだね。そうか、私と同じだな。うん、執務室に閉じこもってばかりではな。やはり外に出かければ気分転換になるからな。おう、今回の話で少しはお前のことを知ることができたな。そうでしょ。うん、またお話しましょうね、クラビス様。まあやっぱクラビスっすよ。うん、やっぱクラビス様だよね。うん、どうした、育成。うん、どうぞどうぞ。441人もいいのか。いや、ちょっと育成も確かにした方がいいっぽいけどな。どうしようかな。ランディに力もらうっていう、まあオスカーに力もらっても、でもリュミエールの力欲しいって言われてたっけ。あー、じゃあ、いやー、どうしようかな。素直に民の言うこと聞く。まあまあ借りるか。でも素直に聞いときましょう、ここは。まあしっかりと試験にも臨まないといけないからね。まあもちろん手は抜いてませんけれども、男ばかりで手を抜いてると思われがちですが、手は抜いてませんよ、もちろん。男チュキコ待っていましたよ。私にどのようなご用件でしょうか。力を貸していただきたい。育成です。まあもう2つしかないから少しだね。少し育成することを覚えておきますよ。私に任せてください。はい、お願いします、リュミエール様。よし、もらった。これだいぶ育つと思うよ。何は占いの館。あー、私もちょっと見てもらってもいいけどね、そろそろ。まあ、まだいいかもな。とりあえず占いってまあ現状の確認だし、1使うから、あんまりね、こまめにチェックしてもね、能力上げたりとか親密度上げることに使えなくなるんで、ちょっとそんなに高頻度では占いしなくてもいいかなみたいな考えではあるけど。何これ。あ、私ね、はい、女王たちの望みのままに私たちの力を送りましょう。水のもたらす優しさが男チュキコの望み通り、ジャパンの地を潤すようにお願いします。そろそろ建造物とかいいですか。ほんと全然ないのよ、私。建造物1個しかないの、あそこに。もういつ建築されたのかも覚えてない建造物しかないのよ。は？お、裏切ってる、ついに。しょうがねえから、ロザリアの言う通り、フェリシアの奴らに鋼の器用さを。おん、まあしょうがねえからって言ってるから、まあでも断れないんだろうね。うん、決まりなんだろうね。依頼されたらもう断ることはできないと。もう仕事選べるような、やっぱそういうね、うん、立場ではないみたいな。もう若手芸人っすもん、本当に。もう何の仕事であろうが欲しいっていう。まあ欲してはないのか。でもいや、でも受けなきゃいけないからしょうがねえからっつってるからね。本当は男チュキコから依頼を受けたい。もうだって言わなくたって送ってくれるわけだから、この人力を。もうだから内心この人には送りたくないと思うよ、ロザリアには。本当は送りたくないけど、もうしょうがない、仕事だしみたいなね。うん、本当は私に送りたいんでしょ。送ってもらってもいいんだよ、無断で。あれバレたらまずいんじゃないの。でもバレたらまずいから、もうそんなに高頻度では無理ってこと。45日目、水曜日。そろそろいいんじゃないの、男来ても。きゃっ、オスカー、オスカー、ゼフェルの可能性も全然ある。あら、誰か来たみたいだわ。オスカーかゼフェルだと思うよ。はいよ、誰。はい、はい、どうした、ルバーどうした急に。え、こんにちは、ルバ様。おう、あ、男チュキコ、あの、よかったら今日一日一緒に話でもしませんか。いやー、この人わかんねえなー。どっちだ、公園に行ったとして。喜んで、誘いに来てくださってとても嬉しいです、ルバ様。どっちとかわかんないの。あ、とか数値もわかんないけど、数値までいけるかっていうね。
そう言ってもらえると思い切って来てみてよかったななんて思いますよ。ええ、さて今日はどうしましょうか。外へ行くか、どっか行きませんか。どこ行きましょうか。公園でお願いします。公園に行きましょう。いい？あ、いいんだ。公園ですね。じゃあ行きましょうか。誘いに行った時じゃなければ向こうから来た場合は断られないのかな、基本どこを提示しても。よし、どうする。せっかく来たんだし少し歩きましょうか。もう最初から鬼門なんだよなここ。いや、ただまあ消去法というか、え、今日は天気もいいし嬉しいですね。あ、そうだよね。うん、あ、向こうに行ってみましょうか。天気悪い日見たことないけどね。守護聖様はいつも宮殿の執務室で働いてらっしゃるんだよね。そうよ、でも時々公園にもお見えになるわ。他の場所にもいらっしゃるよね。あ、目の前にいるわ。何かしらあの人、誰だろうね。ほんとね、守護聖、本当に守護聖。ふう、これ以上近づくことはできませんね。んー、なんていうかその、え、この時点で若干微妙じゃない。いや、なんか今んとこさ、あの羨ましいと思うかに対してハイが金髪と、金髪を誰だったっけ、あ、金髪とランディもだったっけ。あれでもそんくらいしかいなかった気がすんのよ。で、私9人いるから、あの半分ずつぐらいだと、あの考えてます。ハイといいえが、だからルバはねハイなんじゃないかなみたいな。で、あとマルセルもハイなんじゃないかなみたいなっていう予想で、この人ハイかなと思ったけど、なんかこの反応というかこれを見ると微妙？どう？ああいう二人は羨ましいと思いますか？うえー！はい！うん。はあ、そうなんですか？やばくない？これ。え？よーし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 ！いやー、さすがだね。私の考え合ってるかもしれない。まあ、あなたがそう言うなら普通はそうなんでしょう。うんうん。とりあえず、ここは離れて、向こうの、よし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 、君ははいか、やはり。やはり半分ぐらいずつだ。お二人さん、なかなかお似合いですよ。ええ、ドキドキ、なんだドキドキって。ふふっ、お、いい感じだね。こうして公園でのんびり話してるのも楽しいですが、あなたも女王候補の一人ですからね。うん。一人の守護聖だけでなく、みんなの話も聞かなければならないんですよ。あー、君はさ、ルーバー、あれでしょ、ゼフェルと仲いいんじゃなかったっけ。この二人なら、あ、ちょっと待って、誰いないぞ。あれ？ゼフェルはら、あれ、ルバーっていう指名をしてたよね。え、ランディマルセル、うわー、これはやばい。ちょっとわからん。ランディとだってマルセルがそもそも仲いいみたいな感じでしょ。ランディ、マル、うーわ、マジでちょっと待って、これマルセルか、ランディ、なんかランディ苦手枠誰かいた気、いや全部いるんだけど、君じゃなかったっけ、こっちか。よし、ああ、あぶね、よし、そうですね、彼ならば信頼できると思いますよ。いい選択です。よー、素晴らしい素晴らしい。この記憶の少しのね、わずかな記憶から、あ、やばい、これ上皇として男直挙に質問しますけどね。うん、ジャパンの建物の数、うん、建物、アフェリシアの建物より多くない。こんなサービスありがとうございます。多くないです、全く多くないです。ああ、正解ですね。まあ試験を受けているんだからと当たり前ですかね。うん、やっぱり女王候補には女王を目指して頑張ってほしいですね。え、そういう姿勢は好ましいですよ。本当にそう思ってる？はい、頑張ります。思ってないでしょ。頑張りますじゃないよ、男食い荒らそうとしてんだから。なんだこの人、今日二人で散歩なんですね。決まってますよ。あ、なんかいたかもねこの人は。え、わ、私たちのことでしょうかね。うん、女王陛下の像の前に来るとなぜかいつも立ち止まってしまいますね。不思議な気がしますが、陛下ご自身も不思議な魅力をお持ちの方なんですよ。自分から何かしてあげたいって思わせるような。ほう、そういえばあなたは女王候補だった頃の陛下になんとなく雰囲気が似てる。マジで？でも女王になったら男いけないっぽいからね、なんかそれは困るんだよね。どうです、やっぱり女王候補かー。はい、いやー、でもここ家なんじゃないかな、ルバの感じ。今んとこはいと家、家の方が少ない。いや、いや、いやー、でもどう、いや、家の方が多いか。いや、あ、いや、家？うん。はははは！あーん！
いや、そんなはずはないと思うんですけど、きっとまだまだ分かってないんでしょうね。おーい、マジか。今日はこれで帰ることにして、いろいろ考えてみてください。思い当たることもあると思いますよ。いや、もうだって大変じゃないし、別にやってないんだから。上司権やってないから、それは真剣に取り組んでる人は大変だと思うよ。やってないんだもん、ほぼ。それでは帰りますか。あなたの部屋まで送らせてください。まあいいでしょう。もう少しあなたと話したい。じゃあなんで帰ろうってしてんの。じゃあまだ帰らなくてよくないじゃん。え、今日はなかなか面白かったですね。また機会があったらご一緒してください。うわー、では私はこれで。いや、無事ー、マジ無事っす、これ。ルーバ様と公園にご一緒しちゃった。うふうふじゃないよ、ほんと。私の力はもうないわね。どうしようかな。いや、まあ寝るしかないな。久々に誘われたからね。結構、あー、ちょっと、いや難しいな。覚えとかなきゃいけないしね、これ。全キャラというか、今、いやマジで覚えてない人いるわ多分。大丈夫かな。これ何曜、金曜、あ、木曜か。46日目、木曜。いやー、誘いに来ないな、なかなか。なんか予想外のルバっていうね。え、そんな、なんか、まあ確かにルバはね、何もしてなくても好感度というかちょっと高かったんだよね。育成する？いや、いいよ、それは。どうぞ。445人の137か。もう割といないくは、いなくはない気がする。137もいんの？まあ少ないけど。ルーバー。まあルーバーの力を結構借りたんだよね。リュミエールの力を借りるべきなのか、これは。難しいね。どうしよっかな。まあリュミエールの力一回借りて、あと話しに行くの誰にするかだね。誰かと話したい。リュミエル？ちょ、いい力。うん、男チュキコ待ってましたよ。どのようなご用件でしょうか。力を貸して。育成に。あ、4入れておくのもいいかもな。ちょ、4入れちゃう？たくさん育成することを覚えておきますよ。私に任せてください。いやー、そろそろね、ゼフェルもでも、ちょっと焼き餅焼いてる可能性あるから。お願いします、リュミエル様。さすがにね、妨害のあれは効かないと思うよ。もし妨害をゼフェルに依頼したら、この人がね、フェリシアじゃない、なんだ、誰だっけ、これ。ルルル、ん？え、もうわかんねえ、もうな忘れたけど、この人がね、妨害を頼んでもゼフェルに聞いてくんないと思うよ。あの人のこと妨害するなんてってなるよ。占いの館、あ、占いも見たいっすけどね。まあ、まだいいでしょう。まだいいでしょう、そこは。どんくらいで見るかはね、もうちょい、全然まだいいな。占いしなくても。で、ここが次金曜日。あ、リュミエル？あ！何する気？え？やばい！やばい！いやいやだけどやらされてる、あの人。ゼフェル。ゼフェルいいの、それで。そんなことしたら私嫌いになっちゃうみたいなことあるかもしんないのに。いや、優しさ。来ました。ジャパンの地そろそろ潤わないのかな。結構力もらってるよ。今も4つ入れてるし、ちょいちょいこまめに入れてる気がするよ。だいぶ昔にも入れたような気がするよ。そろそろどう？何にも起こんない。全く何も起こなかった。いやー、これ難しいな、やっぱ。今日は47日目。金曜日ね。ガーシ！まあこれだけ構ってるからリュミエールの可能性もあるけど、まあ、やはりオスカーかゼフェル？私の予想。いきます！はっ！誰？いや、どういうことなの？もう一度も接してないレベルだよ、マルセル。マルセル？どうぞお入りください。どうした、マルセル？なんだ、ここに来てみんな。こんにちは、マルセル様。おう。ああ、こんにちは。今日は何するつもり？僕は男チキコと一緒にいたいんだけど。おう。マルセル様のお誘い。いや、行きますよ、それは。誘いに来てくださってとっても嬉しいです、マルセル様。うん。僕だってすごく嬉しいよ。だって男中キコと一日中一緒なんだもん。君途中で帰るな、多分。もう覚えといてよ、ちゃんとこの発言。今から公園に行こうって提案するけど、覚えといてよ、これ。一日中一緒なんだよ。うん。絶対ね。選択肢を間違えても絶対ね。公園行こう。うん。公園に行きましょう。どう？公園っていつも人がいて賑やかで楽しいよね。早く行こうよ、男中キコ。おう、積極的。まあ一日中一緒にいてくれるらしいですから、すべての選択肢、何があっても一緒にいてくれる、この人は。少し歩こう。うん、いいよ、もちろん。ここですね。うん。
え、僕男チュキ子と公園を散歩できてとっても嬉しいんだ。ほう、そうだね、あっちのベンチの方行ってみようよ。いや、ベンチは満員御礼ですよ。今自分よりも大事なものがあるということを君に教えてもらったよ。あれ、嬉しいのに涙が出てきちゃった。どうか、どうしたのかしら、私。何これ。男ちっこ、あのね、あの二人はいつもこんな調子なんだよ。いいことだね。でもひょっとして二人のことが羨ましいの？これね、私のやはりデータ的にハイを選ぶ人があんまいないんすよ。君もハイ派だと予想してます。先ほど申し上げました通り、君もハイだと思います。いきます。うん、やっぱり羨ましいんだね。どう？何それ、プク顔マジで。でも僕は二人の真似あんまりしたくないなって思ってたんだ。そうなの？一日中一緒にいるって言ったよね。男チェキコ、今日はもう帰ろうよ。いや、あのさ、君一日中一緒にいるって言ったよね、マジで。ねえ、じゃあ帰ろうよ。僕は部屋まで送ってあげるよ。なあ、ちょっと、なあ、ちょっと、部屋で一緒にいるってこと？ずっと、今日。また、一緒に公園行こうね。じゃあね、バイバイ。終わり？あんまり楽しそうじゃなかったってなるんでしょ、だって。マルセル様と公園にご一緒したけど、あんまり楽しそうじゃなかったみたい。なんで？あの人、一日中一緒にいようって言ったんだよ、最初。マジの嘘つきじゃない？ちょっと。困るな、ほんと。なんなの？どの選択肢選んでも一緒にいてくれるって思うじゃんね。は？何するつもり？え？安らぎ送る？いや、私にもひっそり送ってほしいな、みんな。依頼してないのにひっそり送ってほしいな。やばいやばい、育ててる、あの人。めっちゃ育ててる。そろそろ500人ぐらいいっちゃうんじゃないの？だいぶ送ってるもんね、力。え？やばい？これやばい？男到達する前にゴールされて終わる？あー、ジャパンに行かなきゃいけない日だ。いや、行きたくないけど別に。だって男にうつつ抜かしたいし、一日でも無駄にしたくないから、パラメーター上げたいみたいな。いや、ちょっとなんかこれ、だって何もだから育ってないのよ。帰ってきた？遅かったのね、男チキコ。うん。私に負けてるから恥ずかしくてなかなか来られなかったんでしょ。でも気にすることはないわ。私は生まれながらの女王なんだから、勝って当然なのよ。そうだと思う。うん。フェリシアを見てきたから、私はもう帰るわ。それじゃあね、男チュキコ。いやー、女王にふさわしい人だな、ほんと。ジャパンを訪れてくれといい。いやー、ちょっとやばい。マジでやばいかも、これ。ちょっとなんか男が意外と今回育たないというか。いや、別に見ることないんだよな、これ。うん、来た？お待ちしてたですよ、天使様。今回も来てくれてとっても嬉しいです。思ってないでしょ？君、裏切ったからね。今、ジャパンでは豊かな生活と豊かな心。あれ？潤いは？優しさはどこ行った？マルセル様。あの人はさ、なんか、一緒に一日中いるとか言っといて、即帰ったんだよ。うん。だからダメかも。うん、マルセル様は。ダメだと思う。我々が発展させたジャパンの様子をじっくり見てほしいです。わかりました。ちょっとね。じゃあ、ここだけ見よっか。一度天使様にお会いしたいものです。いや、来てるけど。え、来てますけど。いいよ。あ、全然会いますよ。うん。会うぐらいだったら全然いいよ。そんなね。だって、ろくに育ててないんだから。会うぐらいはね。ジャパンの様子はよくわかったか。いやー、どうしよっかな。これ、あれ、様子ちょっと一回見るか。あそこの。机でね、デスクでちょっと一回様子見させていただいて、まあちゃんと的確にやっぱ育てなければいけない。で、明日日曜日なんで、まあ明日は使えないね、育成には。まあ育成全然する気ないけど、これなんかでもな、結構注いでる気はするんだけどね。うん、まだ全然足りてない感はあるね。水も別に足りてないのにもうマルセルを要求されてるってこと？まだ水入れなきゃいけないんじゃないのこれ。いや、なんとなく全然、マジでわかんない、これ。まあいいや。うん。まあ大丈夫、別に。発展させなくても大丈夫だから。要は男だからね。うん。日曜来ました。ここだな、問題は。どう？今日は49日目。日曜日ね。あー、自分から行くパターンか。誘いに来てほしかったな。どうせなら誘いに来てほしかったけど。まあしょうがない、私から好みの。いや、これ結構ミスってんだよね。どうしよっかな。まあやっぱりね、ジュリアスは裏切らないから、ジュリアス様だけはもう私のことを裏切らない。
今日も元気なようで何よりだ。お前は上皇だ。そのことを忘れないよ。はい、わかりました。今日は日曜だ。予定、育成や妨害は行わない。男チェキコ、お前は何のために来た？この人インドア派なんだよね。部屋誘ってみる？初めて。あ、来た。私の部屋でお話しませんか？どう？なんでなの？守護星が女王候補の部屋に行くのはあまり良いこととは、じゃあここでいいよ別に。もうここでいいです。私は良いことと思えぬことはできない。遠慮させてもらおう。いやそうだよね、裏切り。お、まさかジュリアスが裏切る？そんなことがあっていいのかな。ちょっと待って、ゼフェルはさすがに裏切んないでしょ。いやまあ他のね男とね奪い合ってほしいとか言ってちょっとほったらかしにしてたよ。それは私が悪いと思う。謝らなければいけないと思うよ。だからまあ今回誘いに来ました。ちゃんとそのほったらかししてた分ここでまくろうかなと思って。今日は日曜だから仕事は休みだぜ。何しに来たんだよ。外行こうよ。外遊びに行きませんか。外に遊びに行くだと。そう。おー、公園は？公園行きませんか。どう？やっぱ君か。あー、分かったよ。じゃあ行こうぜ。やはり君か。やった、嬉しい。え、これ初めて誘い成功してる？もしかして。やった嬉しいなんて言葉あったっけ今まで。来た来た来た。やはりゼフェル様ですか。じゃあ少し歩くからな。本当は誘いに来たタイミングがいいのかもしれないけどね。いや選択肢ちょっと間違えちゃダメだな。こんにちは、今日はお二人なんですね。楽しんでてください。ありがとうございます。まあせっかく公園に来たんだからよ、ちょっと回ってみっか。おめえは俺についてきた。いいですか。やべ、選択肢あんま覚えてないかも。森の中にある湖に二人で行こうか。行くわ。お弁当持って行きましょう。キャラ弁？聞いてらんねえな。俺はちょっと勘弁してくれって思うけど、ひょっとしておめえは二人が羨ましいと思ったんじゃねえのか。これはイエスで君は。やっぱそうなんかよ。そうね。まあいいや、確かに俺たちには関係ねえしよ。そうだよね。よしよしよし。いやちょっと待って、ここはだ、選択肢変わってたら分かんなくなるな。でもお二人さんなかなかお似合いですよ。おめえ今のがお世辞ってやつだぜ。勘違いすんなよ。いやーまあまあお世辞じゃないと思うけどね。だいぶ私たちお似合いというか、やっぱ数値的にも高いし。俺も一応守護星だからよ。そうね、言ってたね。おめえにいろいろ教えてやんなきゃならないと思って話してやってんだ。恩着せがましいタイプね。でも俺だけじゃなくて他のやつの話も聞いとけって言われたら。おめえはどっちと話したい？これはルバだよね君は。そうね、はいはいはい、よくわかったな。あいつはいいやつだから話を聞いてやってもいいと思うぜ。おお、覚えてますよ。いや問題はちょっと待って、ここやばいかも。これさ、自分から誘いに行ってるからさ、あれなんだよね、数値ちゃんと見たこなきゃダメだったよね。やべえ、ちょっと見なかったわ。結局誘いに来た時と何ら変わんないみたいな。日曜で自分が誘うメリットは数値を確認できるっていうとこだよね。誘いに来たら見らんないから。あれが女王候補だよな。で聞くけどよ、はい、ジャパンの人口が140どうだったっけ。100見ときゃよかった。140は言ってます。いやー、危ねー、危ねー。うめえ、うなことよく知ってんな。さすがに見ないからこういうことになるんだ。危なー、マジで。ちょ、今なんか立ちくらみしてきた。なんか座ってんのに、なんかちょ、待って、ちょっと立ちくらみしてきた。なんか俺ももう少しジャパンのことを考えてやるぜ。多分ね、酸欠みたいになってんだよねこれ。ときメモの時もそうだったけど、マジ間髪は入れてるけど、結構喋ってるから、結構酸欠っぽくなるのが、もう立ちくらみみたいになるのよ座ってんのに。とっても嬉しいですゼフェル様。いやもうここ決めるしかない。どうだったっけなこれ。ちょっと待って、これは世界を導く女王陛下の像なんだぜ。陛下はまあとにかく偉い人なんだってよ。そうらしいね。おめえも女王候補として試験を受けてるんだよな。いやちょっと待って、これどっちだっけな。女王候補、ちょっと待って、マジちょっと待って、落ち着け。ちょっと待って、マジよ、マジ、待って本当にどっち。ちょっと、大変なのか。はい、いいえ。いや、ちょっと待ってね、マジちょっと待って、ちょ待って。クラビスはいいあれ、いいえだったよね。いや君もいいえじゃなかったっけ。それ共通なんじゃなかったっけ。いいえ、
おめえ、あぶねーあぶねー、そのクラビスと最後だけ逆だったみたいなイメージ、そのちょっと私のわずかな記憶。うん、おめえは偉いよな、上皇っていう立場を楽しんでるみてえだよな。俺でも感心するぜ。あーし、よし、素晴らしい。ヒゲ面来たな。こんにちは、今日はお二人なんですね。男チュキコさんには期待してますから頑張ってくださいね。うん、あんなこと言われたら頑張るしかねえな。やってないっすけどね。ところでちょっと聞くけどよ、何おめえちょっと歩き、ちょっと待って落ち着いて、冷静にね、冷静に、歩き疲れたかどうかは、クラビスが、ちょっと待ってね、クラビスが、君はいいえかな、いいえ、んクラ、いいえかな、うん、お前確かに元気が有り余ってるように見えるもんな。よーいっす、よいよいよい、じゃあもうちょっと歩こうぜ。はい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 、素晴らしい。あー、クラビス今日は連れがいるやばい、どうしよう今日は連れがいるのか、男チキコ、いい雰囲気のようだな。キャー、見られちゃった。どう答えようかしら。いや、こんなさ、そんな、うふふ。そ、いや、そ、いや、そんな、うん。まあ、そんな、どっちにせよ、のろけるみたいなね。照れる必要はない。私がそう感じただけだ。それとも違うのか？何違うのかって。いや、クラビスのことも気にかけてるから、まあ、違うかもしれないけど、どうかな？私はあくまでね、やっぱそこら辺は、ちょっと、まあね、わからないように、思考を読まれないようにしなければいけない。やはりそういうミステリアスな感じがやっぱモテるみたいな。一休みするついでに話をしてやるぜ。何？今の陛下が選ばれた時の守護聖で残ってるのはジュリアスとクラビスとルバだけ。あ、そうなの。あとはみんな新参者というか新しく入ったんだ。俺はマルセルの次に新顔。え？マルセルの次に新顔なの？あ、そう。だから俺にとってはおめえらが初めての上候補。え、マルセルの次に、え、じゃあマルセルが一番新顔ってこと？じゃあ君はその前なんだ。え、じゃあだいぶ君若手だね。おめえらにはなるべく頑張ってほしいと思ってんだ。本当だぜ。本当？じゃあもう行く。あ、まあ同じ話しかされないからこれ帰っていいんだね。あ、一応違う話聞けるんだね。全く同じ話されるかと思ったら、若手なんだ。意外と、まあでも若手っぽいもんな、確かに。悪いがもうちょっとだけ付き合ってくれ。何すんの？おまけ、おまけは何すんの？追加コンテンツ、追加 DLC 何すんの？ここか。あ、こうして見てみっとよ。おめえって意外なことに花が似合うんだな。まあ意外かどうかはね、そんな、ここでちゃんと素直に喜ぶところ、やっぱ男チュキコはこういうとこだよね。意外ってどういうこと？とか言わないもんね。素晴らしいと思うよ。おめえ照れてるみてえだけど、本当のことだぜ。俺にはおめえが輝いて見えたくらいだ。そろそろ行こうぜ。花より眩しい。男チュキコ花より眩しいの？え？マジで？もうこんなメロメロじゃん。それじゃあよ、帰るぞ。部屋まで送ってやるぜ。どういうわけかおめえともうちょっと一緒にいたいと思ってんだ俺。そうでしょう。うん、それはもうわかる。手に取るよりわかるよ、君の気持ちは。もう君は私に惚れてんだなってもうわかる。他の男はまだわかんない。なんかどっちなのかなみたいな、なんかそういう素振りを見せたと思ったら、あれ意外となんかそっけないなみたいな。だからどっちかわかんない。まだ私が振り回されてるみたいなとこあるよ。どちらかといえば私が振り回したいけどね。だけどあんたはもう完全に私のこと好き。もうそれはもうわかる。私が振り回す側にもう回れてる。他はわかんない。他はちょっとまだね、振り回されてる感ある。悔しい、大変悔しいですけど、うん、今日はなかなか面白かったぜ。お前も結構面白いやつだしよ。また一緒に公園を散歩するのも悪くねえな。じゃあな。あー、柳沢慎吾だったの忘れてた。そうだった、この人慎吾だった。どうしよう、柳沢慎吾様と公園ご一緒しちゃった。とっても嬉しかった。あ、楽しかった。うふふ、私の力はちょ、おい柳沢慎吾、もうこんなんもらった慎吾、もう慎吾なんじゃないかな、さすがに。いやでも他の男とも競わせたいし奪い合ってほしい気持ちはまだねあるから、結局一直線ルートっていうのはなかなか難しいけどね。まあでもゼフェルもないがしろにするとちょっとな、なんか嫌われても困るしみたいなところもあるし、いやでもあの人は私のこと嫌わないんじゃないかな、やっぱ奪い合ってもらった方がいいのかもしれない。